昨日かな、疲れたばっかりということでお疲れもあったところだと思います。まず第一声振り返っていただけますか。いや、思った以上にレベルが高かったっていうことと、まあ、自分の持っている力を出し切れなかった悔しさがあります。牛田さんのいつもよりはちょっとかなり表情厳しそうだなとか思いましたけど、やっぱりちょっと体調の面でも厳しい面もあったっていうことはあるんですかね。そうですね、今のまあ自分の現状の力からして、まあ、前半皆さん早いペースで行ったので、その流れにはなるべくついていきたいっていうのでまあ行ったんですけど、やっぱり前半で結構使ってしまって、20キロぐらいからですかね、今まで味わったことのないようなきつさっていうか、体に力が全然入らなくなっちゃって、もうジョギングみたいなペースになっちゃって、中盤何人抜かれたんだろうってもういうぐらい、抜かれましたね。ただ最後の10キロで少し復活したので、最後の10キロはまた巻き返すことができたんですけれど、中盤で力を出せなかったっていうのがちょっと悔しいですね。まさゆっくり休んでください。お疲れ様でした。ありがとうございました。